古そうね。これ乗せたんですか？乗せ替えっすね。ちょっとまだ、だから、まだ完成ではないんだけど。面白い。それ燃料。一時的なタンクですね。一時的だ。よくやるんですよ、これ。ガソリンなんかディーゼルもみんなそうなんだけどね。